角から完全に三角決められた状態から逃げる。多分これ義だとなかなか難しいと思うんですけど、片側だと結構使いやすいと思います、ね、これ最後の手段ですね。もう最初からこればっか狙ってると上手い人には決められちゃう。もう完全に腕が流されちゃった状態で、こっから肘をマットにつきます。で、気をつけなくちゃいけないのは、このまま足をこっちにやるとそのまま相手がこう返ってきて、肩甲骨もっと悪いポジションになっちゃうんで、この肘をマットにつきながら肩を後ろにいきます。一回足をこっちに振ってから、ここで、で完全には多分切れなくてもいいと思う。この辺くらいまでちょっと緩まると思うんですね。ここでやる。でここに肩を肘に後ろに張ることによって、ここで少しスペースが出る。そしたらここに頭をかけて上に持ち上げて、引きながら肩を引きながらベースステップで、自分だけ空回りします。この三角の中で空回りする。これです。結構まで緩くなったら足にかけて、そしたら丸く持ち上げて、これを引きながらこの三角の中で空回りします。空回りしてスペースできたら、ここから逃げるだけ。切れちゃったらいいですよ。ここまで、ここら辺にスペースできるみたいな。頭かける。持ち上げて、強かったね今。Roll out of the way, roll out of the way, roll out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 . You gotta get in the way, screw us a little bit more, a little bit more. Get on, you gonna start a mountain next time. I have to make that thing.